it a shake on the place. It a shake up the place. It a shake, it a shake, it a shake. Work for the beer. 皆さん、こんにちは、こんばんは。おはようございます。S のシャックです。皆さん元気だといいな。今日ですね、新しいグループ。聞こえるね、見えるね。レオリーグっていうグループ。リブムゾーンから、グループ。リブムゾーンは、エクサトライブ、ってこと、グループですね。エクソトライブは、リブムゾーンからですね。でも、今回は、レオリーグ。新しいグループと思います。ハンターっていう動画。レオリーグは、大ファンだったら、教えてください。全然、レリーグのことを全然知らないから、初めて、見たいです。そして、一緒に見ましょう。字幕あるの？字幕ある？よかった。嬉しい。はい、お願いします。ブーム。嬉しい。意味わかるよ。そのこと。欲しかった。子供の時に欲しかった。でも、俺の庭がちょっと、ちょっとでかくなかった。みんな若いもの。マジで若い。何歳からなんか10歳みたいな。マジで若っ。びっくりよ。聞いたことあると思います。待って。びっくり。待って。知らなかった。何これ？すーげえ。待ってください。もう一回始めよう。待って。びっくりよ。全然知らなかった。みんななんで知らなかったの？パンウー名前何グループの名前なんだっけレオリーグ。うわー、レオリーグも大ファンになった。Let's go! 俺の2023の好きなグループ。もう大ファンになった。マジで。レオリーグ3 and 4、歌って。I said 6、7、I said pump it up now。みんなパンプして。一緒にしよう。何これ？何の音聞こえるの？なんで揺れさせるの？登録して。歌って。新しいグループのねえ、なんか、それは、初めの曲だったら、みんなの未来楽しみです。マジで見て楽しみです。パプラな、みんなパン。声痛いよ。何聞いてるの？
何聞いてるの？何でも言いたいよ。マジで何でも言いたい。聞くだけ、聞くだけことをしよう。I said, little league, like バトン押して、コムスで教えて、登録して、little league, pop it up now, jump して、みんなジャンプして。Woo! I said, みんな一緒にダンス。一緒にダンス。これでルリーだよ。大ファンになった。ルリーに大ファンになった。ルリーの大ファンになった。わー、なんだ。やな。歌って、カマンルド、すごい。声痛いよ。声絶対痛いよ。マジで痛いよ。全然そのグループのこと知らなかった。ハンターチャレンジしたい。レオディ、ゴールドコースター待って、新しいグループのローラーコースターは何？ローラーコースター。それも聞きたいよ。ローラーコースター2 months ago。すごい。レオリーグがうますぎ。マジでもう大ファンになった。マジで。レオリーグのこと教えて。もうすぐ、リアクション作りたいよ。もっとリアクション作りたいよ。今年の、リオリーグのリアクション作りたい。みんな教えてください。全然知らなかった。マジでびっくりしたよ。マジで、その夫が、嬉しさせるの夫と思います。マジで、悪い日、悪い日あったら、その曲、聞いてた後に、嬉しいになります。その曲、みたいな曲と思います。で、みんな何と思いますか？コメントで教えてください。リオリーグの大ファンですか？大ファンだったら、リオリーグの好きな曲、知りたいです。そして、ぜひ、書いてください。でも、ライクバトン押して、ライクバトン押して、チャンネル登録しながら、チャンネル登録して方がいい。そして、チャンネル登録してください。ただ、俺はエイスのシャックで、君はプレイズです。見て、ありがとう。じゃあ。